感情がないと言われます、うん、普通に傷つきます。この感情がないとよく言われる問題、うんうん、感情がない、はい、で体重言われたことあります。感情が、まあ、分かりづらいはありますよ。喜んでるのか怒ってるのか。体調そうですよね、はい、言われたら傷つきます。僕は傷つかないですで僕もね、なんて言うんだろう言われたことがないのでね、はい、傷つだこう絶対言われないですもんうーん、そうなんですよね、はい、傷つく。でもさ、こういう態度をしてるってことは、うん、自分がしたいからしてるんですよね。うん、そうですよ。感情はあるけど、はい、あ、僕の場合は、はい、なんかすっごい嬉しくてもすっごい嬉しいのを出さないみたいな、はい、悲しくても悲しいのを出さないみたいなっていう状況だから、感情はあるって話じゃないですか、はい、でそれが傷つくって言ってる。僕は傷つかないわかんないだって出し、あの、人から悟られたくないために出さないんですよね。悟られたくないのも違う気はするんですよね。出すのが苦手。出すのが苦手、はい、出すのが苦手なんですよ。そこにはどんな心理があるんでしょうね。なんか恥ずかしいとか。何が恥ずかしいんですか。恥ずかしくない人には。バカっぽく見える？バカっぽく見えるとかじゃなくて、もうなんか恥ずかしいんですよ。多分恥ずかしくない人には恥ずかしくないんじゃないですか。ああ、この人の前なら喜んでいいなっていう時は喜ぶみたいな。うん、あ、親が厳しかったんですかね。でもそれって昭和ですよね。僕は、はい、あ、僕はでもこういつもニコニコしてる。なんか怒っても苦しくてもニコニコしてる、はい、みたいな感じで受け取れられてるので、はい、ああそうですね。そう、中学校の時の部活の時にすっごい疲れて、もうなんかこう何十周も走れみたいな感じで走らせた時に、あ、なるほどヘラヘラ笑ったんだって言われたことはあるなるほどいや笑ってないけどみたいな。僕もどっちかというとビンタされた後にニヤニヤしとんだで2発目が来るタイプだったので、そういうのはありますけどね。感情が見えないから相手に遠慮されてることが分かるんですよね。それに傷ついてます、うん、感情が見えないから相手に遠慮されることがされてることが分かる、それに傷つく。あ、なんか言ってもいいのかなっていう、なんかあの、例えば暗い顔してるじゃないですか、はい、してるじゃないですかしてるんですよしてるじゃないですか。してるよ。これしまった、なんか言っちゃいけないことかなって遠慮したりしますよね。はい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 。それを別にそんなんじゃないけど普通の症状みたいなあ、でもそれは逆に、うん、あの、僕は舐められるからね。はいはい、うん、どっちもどっちだと思うんですよ。はいはい、どっちもどっちだよっていうのは慰めになってない、うん、あ、傷つくんですよ。だから、あ、そうなんだねって寄り添ってあげたあ、僕これいつもやるね俺も傷ついてるからいいじゃんって、うんうん、三方一両損だよ、みんな損だからいいじゃん、平等だよって、はいはい、でも平等だよはい、はい、意識してないし普通にしてるのにないと思われてましたと、うん、でも普通に、まあいいか、大変だね違う、本当にごめん、もうどうしたらいいのか分かんないの、ごめんなさい普通に個性として数学が苦手とか絵が苦手と同じだと思うと、うん、感情を出すのが苦手、うん、なるほど。なんか出した時に、はい、変な風に受け止められるとみたいなのとか、あ、僕今多分そうです、うん、どうしていいのか分からないので、うん、うーんってずっと考えてると怒ってるのって思われてると。あ、僕も魚さんと話すときは、はい、これ言っていいのかなっていうのを多分思いながら喋ってますね、うんうん、あ、気を使わせてんなって感じで、これちょっと触ってから言っていいですかねってくすって聞いてから、はい、はい、あ、それが嫌なんだ、なるほどね、うん、っていうことですよね。なんか気を使わせたかなとかそういうことじゃないですか。なるほど、うん、でここで俺だってさは言っちゃダメなんですね、うん、はい、寄り添うなら寄り添うなら、はい、申し訳ございません。ちょっとなんて言います？頑張れですか？頑張れって、まあ頑張れじゃなくてもいいんじゃないですか？そのままでいいんですよ。遠慮せ、な、本当は仲良くしたいって話ですよ。あ、それいい言葉ですね。うん、本当は仲良くしたい。もっとなんか、はい、仲良く話をしたいみたいなところじゃないですか？
で、うん、多分みんなそうですよね。